3枚私が引きます。木に逆さまに吊るされている絵ですね。この先がですね非常に濃く、何事も優先順位は非常に大切です。迷った時はまたいらしてください。ほっとできるひとときを。ひろみボイス。こんばんは。いらっしゃいませ。どうぞおかけくださいませ。こんばんは。ようこそいらっしゃいました。今日はどうなさいましたか？はい、そうですか。それは大変でしたね。それでは今日はあなたのお名前と、そしてお誕生日から生まれ持った運命を、そして手相から現在の状態と少し先のことを、最後にタロットでこれからどうするべきなのか指南させていただきたいと思います。リラックスしていただいて大丈夫ですよ。お名前も生年月日も手相も占いもあなたの本質を教えてくれます。本質は変わりません。それにどう向き合って、苦しい時も楽しい時もあなた自身のことをよく分かった上で物事に取り組んでいくことが何よりも大事なんです。ですから今日お伝えした言葉は一つのヒントとして日々の参考になさってください。それではまずお名前をフルネームで教えていただけますか？はい、はい、はい、ありがとうございます。では生年月日も教えてください。何時ごろお生まれになったかお分かりでいらっしゃいますか？え、そうですか、分かりました。はい、ありがとうございます。では少しお名前と生年月日から分かることをお伝えさせていただきます。少し計算いたしますね。2、3、4、5、6、7、2、3、4、5、の13、18、4+7+16+20+13+13の、49ですね。はい、49、そして4と9、13と1と3、4ですね。生年月日が1+9+2、7、8、9、15の23。はい、わかりました。はい、お伝えいたします。あなたの生まれ持った運命はですね、ご自身の弱さを克服できるというものがございます。はい、そして内側から溢れ出してくるご自身のエネルギーを謳歌することができる、そんな人生というふうに出ております。ただ現在はですね、少し困難に向かっているということで、はい、今がまさにご自身の弱い部分を乗り越えるチャンスと言えることができるかなと思います。焦らずにね、ゆっくりとしっかりと乗り越えていきましょう。
そうですね、とても逆境には強いタイプでいらっしゃいますし、どんなことがあっても最後には立ち上がれる、じわじわと力が湧いてくるというような運命を持ちていらっしゃいます。はい、大変なことがあってもですね、周りから助けてもらえたり、直接的に、助けられなかったとしても、まあ、インターネットとかいろいろなサービスを介して、エネルギーを得ることができるというような、力のある方でいらっしゃいますね。はい、じゃあ次にですね、手相を拝見いたしますので両手を出してください。はい、少しグーパーとできますか。そうですね、手相をちょっと見やすくするために、失礼いたします。いい手相ですね、非常に。今はそうですね、ちょっとちょうどいろんなことが起こっていて、少しエネルギーが落ちているというような感じではありますけども、この先がですね、非常に濃く出ていますので、必ず突破することはできますね。はい、とても素敵な、力強い、素晴らしい手相持ちですね。はい、そうしましたらタロット占いに移ります。2等分させていただきます。はい、そしてまたこちらとこちらを2等分いたします。はい、4つに分けられました。もう一つ分けましょう。もう一つ分けましょう。ここには6つの山がございます。それぞれ右から A、B、C、D、E、F とさせていただきます。あなたはどれのカードをお選び、いただけますでしょうか。1つあるいは2つ、3つでも構いません。お選びください。もし3つ以上を選びたいという場合、その場合はどれが一番知りたいか、 A から F まで優先順位をつけてください。何事も優先順位は非常に大切です。一つだけ決めるのもよし、すべて選ぶのであれば優先順位を決めましょう。 A、B、C、DE、F でございます。それぞれカードを1枚1枚1枚、上のカードを1枚取っておきます。
それでは今からリーディングを始めます。ではまず A のカードを見ていきます。こちらの A のカードはこのようなカードでございました。キング・オブ・ワンズですね。さあ、これはどんな意味なのか後ほど見ていきましょう。それでは今からカードを3枚私が引きます。直感的に選んだ3つのカード、こちらを解説してまいりましょう。このような A のカードとして3枚のカード出てまいりました。それぞれ読み解いていきましょう。まずこちらのキングはリーダーとしての長期的な成功を象徴しています。あなたはリーダーとして、仲間や自分のことを引っ張っていくことができ、そちらを求められているということでございます。とても情熱的で、そして成長するための成熟度を持っています。今やっていることを自信を持って突き進めてみてください。では他のカードを読み解いていきます。こちらのカードは運命の輪というカードです。運命の輪というのは人生が常に変化していることを思い出させてくれます。変わらないものはありません。このカードには多くのシンボルがあります。私たちが経験する何重ものライフサイクルを象徴しているのです。運命の輪には幸運や成功を予感させる側面がありますが、それは多くの場合あなたが良い決断をしている時に起こるのです。これは宇宙が良い結果を与えてくれるという楽観主義とよく似ています。つまりあなたは今困難に立ち向かい、迷いはあるものの必ず良い決断をする、そして良い変化を起こすというメッセージになっています。続いてこちらです。男性が逆さまになっています。これは一体どういう意味なのか見ていきましょう。こちらのカードは男性が吊るされている、木に逆さまに吊るされている絵ですね。これは決して悪い意味ではございません。世界を通常とは逆の視点で見ることができるという意味です。彼の表情をご覧ください。苦しんでいるように見えますでしょうか。いいえ、見えませんね。彼はとても冷静に観察しているのです。この男性は一歩立ち止まり、わざと逆さまになって物事や世界を見ることで新しいアイディアに身を任せようとしているのです。つまりあなたも今置かれている状況を打破するために、少し角度を変えて視点を変えて物事を見る時に立っているということ、そしてそれを冷静に行うことができるだけのパワーを持っているということです。そして最後のこちら、女性がライオンを手なずけているようなカードですね。こちらはどんな意味があるのか見ていきましょう。このカードは女性が野蛮なライオンを制圧していますね。強さは明らかに強さを強、この女性の強さはその名の通り強さを表していますが、その強さの中にも穏やかで忍耐強い、そして効率的な強さを表しているのです。これは自分の目標を達成するために力や思いやり、そして説得力を適切に使用することを示しているのです。力のカードというのはですね、
ストレングスとここに書いてありますけれども、他にも力のカードはございますが、これは戦車とは逆にですね、個人の力が微妙であることを表しているのです。自分一人で課題に取り組むのではなく、静かにこのライオンを手助けるかのように周りを巻き込んで力を借りて目標を達成してみてください。以上、4枚のカード、 A のカードを筆頭にこちらの4枚のカードが出揃いました。今申し上げた通り、あなたには非常に高い能力がございます。その力を持って、まさに今良い決断ができる時です。自分の決断に自信を持ってください。そして迷った時や疲れた時は視点を変えて、少し冷静に世の中を眺めてみてください。そして一人で頑張るのではなく、あなたを応援してくれる人はたくさんいますし、あなたは周囲の力を借りる強さを持っています。あなた自身の魅力を十分に引き出して、周囲の力を借りて目標を達成してください。以上が A のカードでございます。それでは A のカードを除いて B のカードをリーディングしていきます。ではまず B のカードからリーディングします。B のカードはこちらです。キングオブカップスと書いてあります。こちらもキングが出ました。こちらのキング、こちらのキングは自分の感情を完全にコントロールし、それを論理的にバランスさせることができる能力を表しています。つまりとても成熟していて外交的な人を示しているのです。ではこの中から3枚引きますね。あなたのことを思って引かせていただきます。あなたのことを思って出たカードを読み解いていきます。最後はこちら、どれも人間が出ていますね。ではまずこちらからリーディングしていきます。こちらのカードはナイトを表しています。ナイトというのは冒険と熱意の象徴です。エネルギッシュに頑張ろうという気持ちを持っているカードです。あなたは今エネルギーに満ち溢れていることがわかりますね。2枚目のこちらのカードを見ていきましょう。こちらのカードはザ・マジシャンと書いてある通り魔術師のカードです。魔術師というのはタロットの強力なシンボルですね。表現力や権力や創造性や基地を表しています。彼を見てください。彼は片手を空に向けています。ご覧ください。そしてもう片方の手はどこにありますか？もう片方の手は地球を向いています。これはエーテル界と地上界のつながりを表しているのです。またテーブルをご覧ください。テーブルに置かれているのはアルカナの4つのシンボル。ここに彼は目を向けているのがお分かりでしょうか。彼は今まさにタロットの力を借りて目標を達成しようということを考えているのです。このカードはアイディアを前進させてそれにコミットし続けるのに良い時期であることを示しています。そして最後のカードはこちらです。一人の女性が下を向いていますね。こ
ちらのカードは予想外の結果に対する失望と後悔を象徴しています。しかしこちらのカードをよくよくご覧ください。立っている女性は頭を前にこう垂らして落ち込んでいるように見えます。とても寂しげなカードです。しかしその後ろにあるものは立っていますね。カップは立っているのです。失敗したことに対してくよくよ落ち込んでいるのではなく、まだあるもの、これからできること、小さな成功に目を向けてください。そうすれば必ずいい結果を生み出すことができるということです。 B のカードを筆頭にこういったカードが出ました。今あなたはもしかしてこちらのカードのように小さな失敗や後悔に目を向け続けているのかもしれません。しかしあなた本来はとてもエネルギッシュで、タロットカードも駆使しながら地球と宇宙の力を感じながら困難を突破できるだけの力を持っているのですよ。自信を持って前を向いてくださいね。では B のカードを抜いて他のカードを見ていきましょう。では C のカードをリーディングしていきます。C のカードはこちらでございます。 Ace of Cups、 そして他の3枚を引かせていただきます。3枚のカードが出揃いました。リーディングしていきましょう。こちらのカードはエース、まさに新しいスタートの兆しを示しています。典型的に言いますと新しい関係を築くこと、心を開いて他の人が提供してくれるものを受け入れるのにとてもいい時期だとされています。では他の3枚のカードもリーディングしていきましょう。こちらのカードはどのように見えますでしょうか。少しまだかなというような顔つきをした男性が立っていますが、まさにこれは種まきをしているカードです。将来のために種をまくことを表しているんです。長期的な投資を検討することを推奨しているという意味がございます。新しい時期にこれからのことを考えて長期的な投資をする時期ということがここまででわかりますね。では続いてこちらのカードです。こちらのカードはどのように見えますでしょうか。こちらのカードは争いや対立を象徴しています。これはですね、問題を解決するために対立することをやめて人の話を聞くべき時というメッセージが込められています。少し見えてきましたでしょうか。では最後はこちらのカードです。こちらのカードは節制という意味です。節制、これは男性でもないし女性でもないどちらでも見える、そのような天使の姿をしていますね。この天使の足元をよくご覧ください。片足を水の中に、片足を地面の上にそれぞれ置いています。これはあなたが活動的でありながら地に足のついた現実的な姿勢を保つ必要があるよということを示しているのです。豊かな想像力と多くのアイデアをお持ちでいらっしゃると思いますが、
目的をきちんと持って想像力を現実に移すことが重要なのです。このように3枚のカードと B のカード、新しいことをスタートさせるとき、新しい関係を築くときというメッセージとともに、目的を持って人の話を聞いて将来のために投資をする何かを始めるというメッセージが読み取れました。ではこちらのカードを抜いて次のリーディングへ行きます。3枚引かせていただきます。3枚で揃いました。ではリーディングしていきましょう。これは2つ以上の物事をうまく両立させることができるという意味です。優先順位付けや時間管理がうまくいって物事が進みやすくなるということを示しています。では続いてこちら、こちらのカードを読み取っていきます。こちらはザ・フール、愚か者と訳されるカードですね。愚か者という言葉が少し聞き障りが悪いかもしれませんが、決して悪いことではありません。この人はとても天真爛漫で楽観的で屈託のないキャラクターを持っています。彼は人生の初期段階や新しい人生の段階の幼さを表しているのです。背景に山が見えますね。この山のようにこれから困難が待ち受けていますが、それを心配してはいないのです。好奇心と広い心を持っているので、大きな可能性とチャンスを受け入れることができます。自分の直感で行動するのが一番大切です。続いてこちらのカードです。こちらのカードは進歩の兆しを表しています。すでに計画が実行されて、すでに計画が実行されて動き始めているということを示しているのです。そして最後、こちらのカードです。こちらはクイーンのカードですね。クイーンというのは自信と集中力のある人を表しています。クイーンのカリスマ性は他の人を刺激してより良いものにしてくれるのです。こちらのカードがこの2つの物事を両立できる、これを筆頭にこのようなカードが出ましたね。物事はすでに始まっているようですね。うまくやりくりでき、あなたの魅力で人々を良いもの物事を良い方向に引っ張っていけますので、直感を信じて突き進んでくださいね。それではこちらの D のカードを抜いて次のカードを読み取ります。それでは E のカードです。こちらはこのようなカードでした。3枚引かせていただきます。このようこのように出揃いました。
ちらは少し注意が必要なカードです。裏切りと欺瞞を表しています。他人の裏切りや自分の利益のために利用することに注意をしてください。他人から裏切られたり、他人から裏切られることだけではなくて、ご自身の利益だけを考えて行動することに注意をしてほしいというカードですね。では続いてこちらのカードです。これはページというカード。インスピレーションと野心を表しています。成功するために必要なエネルギーとモチベーションを意味しています。エネルギーとモチベーションがあるということですね。そしてこちらのカード、こちらのカードは、どんなに困難な状況にあっても強さと回復するということを表しています。希望と励ましを象徴しているんです。では最後こちらのカードです。こちらは機械と希望的観測を示唆しています。それと同時に、目先の余計なものを求めると危ないよという警告の意味も含んでいるのです。こちらのカードを筆頭に4枚のカードを読み解きました。思い当たる節はありましたでしょうか。あなたは本来モチベーション高くエネルギーのある方です。やりたいこともいい意味の欲もたくさんあります。しかし他人やご自身の利益だけを追求したり、おいしい話に乗って失敗をしないよう、目先の利益にとらわれないように注意してくださいという警告のカードが2枚出ました。しかしどんなことがあっても大丈夫です。あなたにはそれを乗り越えるだけの力もあれば希望もあります。今言ったことを注意しながら夢に向かって邁進してください。ではこちらの E のカードを除いて月に移ります。それでは最後のカードです。最後のカードは何が出るでしょうか。こちらが F のカードです。3枚引かせていただきます。揃いました。それぞれ読み取っていきましょう。まず F のカード、こちらはナイトです。ナイトは効率的なハードワークを意味しています。あなたは目標を達成するための一貫性と覚悟を示しているのです。続いてこちらのカード、こちらは先ほども出ましたね、種まきのカードです。今は将来のために種をまくことを表しています。長期的な投資を検討するのも推奨しているカードです。続いてこちらのカードです。
ちらのカードは、世間的に成功すると競争は避けられないという意味を持っています。あなたが成功すればするほど他との闘争を生むこともありますが、それは致し方がないということです。そして最後こちらのカードです。こちらのカードは明確な解決策のない対立を示しています。この人は目に包帯か何かを巻いていますね。解決策がないんだけれども対立をしなければならない、このように困難な決断を意味しています。こちらの F のカードを筆頭にこのようなカードが出揃いました。おそらくあなたは今覚悟を持ってエネルギッシュに夢に向かって努力をされていると思います。その中で様々な対立や闘争を生むこと、そしてそれに伴って難しい決断を迫られることも増えるかもしれません。でもそれらは全てあなたの今後のために必要なものです。意図的に誰かを傷つけるつもりでなければ致し方のないこともたくさんあります。あなたの夢に向かって勇気を持って立ち上がってみてください。あなたならきっと成し遂げられます。いかがだったでしょうか？何かヒントになることはありましたか？え、よかったです。そうしましたら、以上で占いは終了とさせていただきます。最後に、本日は誠にありがとうございました。ここに来ようと一歩を踏み出したあなたは必ず自分の夢を叶えることができます。疲れた時はほっと一息ついて一歩ずつ前に進んでくださいね。迷った時はまたいらしてください。いつでもお待ちしております。それではおやすみなさい。またお会いしましょう。